久しぶりに会う高校時代の友達と飲みに行った時のこと。独身の頃はよく飲んでいて、それこそ週に3回とか飲みに行くこともあるくらいよく会っていたのですが、お互い家庭を持ちなかなか会えなかったので、いろいろ昔話なんかで盛り上がり、しこたま飲んでいたらいつの間にか終電を逃してしまい、昔なら朝まで飲んでいたのですが、さすがに奥さんに怒られるということで、友達はタクシーで帰り、私は自宅まで電車で3駅なので、歩いても1時間弱なので歩いて帰ることにしました。歩き始めて少しすると、普段なら終電後でも人がいるのですが、なぜか今日は誰もいないし、車すら通らず、やけに静かだなぁと思っていると、後ろの方からべちゃべちゃと何か水分を含んだそこそこ重量のあるものが落ちるような音が聞こえてきました。何の音だろうと振り返るのですが、特に誰かがいる様子はなく、音がするようなものもない。なんだか気持ち悪いなぁと思いながらも、また歩き出したのですが、結構歩いたのにべちゃべちゃという音は移動しているようで、私についてくるようにずっと一定の距離から聞こえる。本当に気持ち悪いと思い、少し進んだところにコンビニがあるので、そこに入ろうと思い歩いていくと、なぜかコンビニの照明は消えていて真っ暗。この時気づいたのですが、周りにある家やお店の電気が全くついておらず真っ暗で、道路の街灯だけがついている。ものすごく怖くなり、来た道を戻ろうと思うのですが、そちらから聞こえてくるべちゃべちゃという音が気持ち悪くて戻れない。とにかく進もうと思い、小走りになると音も同じ速度でついてくるのですが、徐々に距離が近づいているようで、私のすぐ後ろでべちゃべちゃと音がする。思わず振り返ると、その瞬間一瞬めまいがして、気づくと車が道路を走っているし、人もいる。さっきまでずっと聞こえていた音も聞こえなくなっている。ほっとしてそのまま歩いて家に帰ると、奥さんがまだ起きていて、私を見るなり、何？どうしたの？と驚いたように言う。一体何だろうと思い、奥さんが見ているあたり、私の体を見るとなぜか泥まみれになっている。私が歩いていた場所にこんな泥がつくような場所はないですし、こんな泥まみれになって気づかないはずはありません。私は一体どこを歩いていたのでしょう。